ミニ四駆、シャフトベアリング、台形ローラー、台形ホイール、スライドダンパーの取り付け。ミニ四駆をチューニングしていきます。ミニ四駆は全くわからないので、良さそうだと思うパーツをつけてみます。まずは、シャフト部のプラスチック製軸受けをボールベアリングに交換します。ベアリングはパーツクリーナーで脱脂します。ついでにローラーについているベアリングも脱脂します。ベアリングはタミヤの HG ラウンドホールボールベアリングを使用しました。ローラーはタミヤの HG19mm オールアルミベアリングローラーテーパータイプゴールドを装着します。ベアリングにはコーティング剤のレボリューション BB を刺します。シャーシにベアリングを装着します。ベアリングにシャフトを通します。ついでにタイヤとホイールも交換します。タミヤの台形ローハイトタイヤ6本スポークホイールを装着します。ホイールとタイヤをシャーシに取り付けます。フロントにはタミヤのフロントワイドスライドダンパーを取り付けます。ノーマルバンパーを外します。スライドダンパーのベースをシャーシに取り付けます。台形ローラーにビス類を取り付けてスライドダンパーに取り付けます。ローラーは高めに装着するため 12mm のスペーサーを入れておきます。付属のナットでビスを固定します。スライドダンパーをベースに取り付けます。スライドダンパーのセンターにスプリングを取り付けます。スライドダンパーのカバー裏面にグリスを塗ります。スライドダンパーのカバーを取り付けてネジ止めします。スライドダンパーの強さを調節するネジを取り付けます。リアバンパーの下側に台形ローラーを取り付けます。リアバンパーの上側にも台形ローラーを取り付けます。今回は以上です。それではまた次回お会いしましょう。